はい、どうも皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは、リュウです。さあ、新ターンが9月の12日に追加されるということで、こちらの動画後編となってまして、強化されるのアンティークギア、ライトロード、ライカ、ジェネックス、アロマみたいな感じで強化されるっぽいんですけど、ちょっとですね、全部話すと動画長くなるなと思ったので、ライトロードとアンティークギアは別の動画出してます。ジェネックス、アロマ、ライカあたり、この辺の、まあ、この3テーマについては、こちらの動画で話していこうと思いますので、よろしくお願いします。やっていきましょう。さあ、いよいよライカ実装ということで、このテーマね、結構いろんな種族サポートしてくれまして、非常に可能性の獣というテーマになっているんですが、ま、しかもイラストもね、結構ね、この邪悪なね、なんか見た目してですかっこいいんですよ。で、どういうテーマかっていうと、基本的にはね、昆虫族、植物族、爬虫類族、この3種族を、まあ、ライカ種族って、呼ぶんですけど、これ以降このライカ種族をサポートしてくれるテーマに、なってきまして、一応ね、縛りが結構入っちゃうんですよ。このライカ種族しか特殊召喚できないよみたいな縛りが入っちゃうので、このライカ種族以外は結構出せなくなったりするんですけど、逆に言うとライカ種族のテーマであれば縛り関係なく展開できるので非常に優秀で、で、この、マリコーベっていうモンスターが初動かつ貫通札になれるっていう、まあ、モンスターだったんですね。レベル1で攻守も00なんで、なんかピテレイスの地図で持ってきたりとか、あと1-for-1で出してこれたりとか、まあ、非常に簡単に、あとは植物族なんでローンファイアブロッサムで特殊召喚できたりとか、非常にサポートが多いカードです。で、このカードは手札のそのライカ種族を墓地に送ることによって特殊召喚もできるっていうことで、まあ、召喚もできるし特殊召喚もできるんですよ。だから単純に、こいつを盤面に出力する方法が非常に多いってことですね。まあ、サーキュラーみたいなイメージですかね。で、このカードは、召喚特殊召喚に成功した場合に、マリコーベ以外の自分のデッキか除外状態のライカカードを2枚手札に加えて、でその後手札を1枚除外するよっていう。だから要はまあ手札1枚あれば、まあ、2枚サーチゲームみたいなカードと同義なので、まあ、めちゃくちゃ強いですね、このカードは。まあ、もう本当にライカ種族版のサーキュラーみたいな感じ。で、まあ、じゃあライカが何をするかっていう話なんですけど、ライカ順で組んだ場合はリンクテーマになってまして、リンク召喚をガンガン、使っていく感じのテーマになっていて、リンク2、リンク3、リンク4、リンク5ってこうだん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 こう呪術つなぎみたいな感じで、まやかしみたいな感じですね。まやかしみたいな感じでこうリンク召喚をどんどんつないでいく、感じになってます。このリンクモンスターたちの共通効果で2番目の効果が全員ついてて、このカードが墓地に存在している、場合、昆虫族、植物族、爬虫類族、ライカ種族モンスターをデッキの一番下に戻したら特殊召喚できますよという効果があるんですね。まあ縛り入っちゃいますけど、なのでなんかリンク効果いきなりその一応コストというか、まあ、そのデッキに戻すモンスターさえいればいきなり墓地からポンって出てこれるんで、一回出してしまえば墓地から簡単に蘇ってこれますし、あとこれ全員リンク3とかリンク2とかにも、そういうね効果がついてますんで、リンク値を稼ぐっていうことが結構簡単にできるってことですね。で、まあ初動カードがさっきの、マリコーベっていうモンスターになってくるんですけども、ここから、まあ、リンク2とか、このカードがあれば、リンク5まで行けます、絶対に。はい。だから、リンク値がすげえ稼げるんですよ。まあ、細かい展開ルートはね、また別で動画に出して紹介しますけども、こいつが成立することによって、リンク5はいきなり出せるよっていう、まあ、そういう感じ。で、妨害の、種類は、基本的に無効にするとか、そういう妨害ではなくて、相手のカードを破壊するっていう妨害になります。準構築だとね、例えばこの、リンク3で持ってこれるこのトラップカードがあるんですけど、このトラップカードはちなみに名前がライカ大輪首カリマイっていうのがめちゃくちゃかっこいいトラップカードやってまして、このカードは、ライカ種族モンスターのリンクモンスターの種族の数まで、相手のフィールドのカードを爆破できますよということで、まあ基本的には2種類くらいはいることが多いので、まあ、2枚くらいは破壊できますから、最低限1枚は破壊できます。で、このターンに墓地に送られてないこのカードが墓地に存在する状態で、自分のフィールド上の表が表示の、ライカ種族が戦闘効果を打開されると、このカードを除外して相手のフィールドのモンスターを爆破できるよっていう効果もあって、まあ、墓地効果もあって非常に優秀だということですね。これがリンク3で持ってこれるカードになってます。で、リンク5がですね、こいつが妨害持ってまして、相手のデッキエクストラデッキからモンスターが特殊召喚された場合って、まあ、ちょっと条件付きなんですけど、この条件で、フィールドのモンスター2体を必ず破壊するよと。だから相手が1体しか出てきてなければ自分のモンスターも破壊しちゃいけないっていう、ことはあるんですけど、まあ、もちろんこの2番の効果で蘇生できるんでね、別に自分破壊しても、まあ、言うて次のターン絶対戻ってこれるんで大体はなんで大丈夫かなっていう感じですね。でだからここの首狩り舞と、
この、大王がこの2種類で基本的には妨害していくっていう感じになりますね。で、一応なんか微妙な妨害としては、リンク4のやつが、この鎖神っていうモンスターいまして、これが相手がモンスターの効果発動するとこのターンお互いに手札のモンスターの効果発動できないっていうなんかちょっとなあの謎の嫌がらせみたいな効果があって、まあ、意外と刺さるデッキもね結構多かったりはしますけど、手札誘発を打てなくなったりとか、あと手札にいるなんかそのモンスターで効果使いたいモンスターとかいるじゃないですか。なんかシェイレーンとかそういう系のモンスターとかの効果は発動できなくなったりすることがあるかなっていう感じですね。まあ、基本的にねその準構築でやると妨害はこんな程度なんですよ。でこのテーマは何が真骨頂かっていうと、結構ね出張採用してこのここの種族をサポートできるっていうところがやっぱ一番強くて、相性がいいテーマが死ぬほどあります。例えば、まあ、昆虫族グッドスタッフに入れてもいいですし、あと植物族ですね。例えばアロマデッキであるとか、あと立花デッキであるとか、こういうテーマに入れてシンプルに初動として使ってもいいですし、貫通札として使ってもいいっていう感じ。結構ねこのアロマセラフィージャスミンプラスリンク先にモンスターっていう状況がこの1体から作れるんで、あの植物族デッキ全デッキの、あの初動になってるんですよ。このカードが、このカードを整列するとあの好きな植物族モンスターデッキが出せます。つまりめちゃくちゃ強いですね。だから立花とかアロマとかにはめちゃくちゃ強いですね。であとは、まあ、小悪魔ですね。小悪魔も昆虫族とか植物族がサポートというか、まあ、テーマになってますんで、この辺も結構簡単に、展開できるし、まあ、2枚初動とかにあるんですけど、小悪魔は いっぱいその展開ルートがあります。はい、めちゃくちゃ強くなりますね、小悪魔ライカデッキは。はい、それから爬虫類といえばなんですけど冥界。うん、このリンク5のモンスターと、それからあのゼロールとかを並べるみたいなこともできます。はい、なのでこのねライカ種族を、まあ、サポートできる最強テーマなので、このテーマをこすってる人は必ずゲットするようにしてください。はい、さあいよいよアロマ強化ということで、これ確か OCG タイムズだとなんかえなこさんが確かコスプレしてて、コメント欄があの大盛り上がりしてた記憶がありますけども、これをいよいよマスターデュエルにも実装ということで、アロマリリスロザリーナさん、まあ、イラストアートもめっちゃ高いんですけど、まあ、普通に効果めっちゃ強いということで、まあ1番2番の効果それぞれ一旦一度で、ちなみにレベル1であの攻守00なんで、あのすごくサポートが多いですね。ワンフォーワンとかでも出せますし、ピリレースとかでもされてきますしね。で自分相手のターンにこのカードを手札から捨てることによって自分のフィールドのアロマモンスター対象に、攻撃力の半分だけライフを回復する。まあ、アロマはねライフを回復することによってなんかそのモンスターがサーチできたりとか、まあ、いろいろいいことが起きるんでね。なので、まあ、回復する効果持ってるというのが優秀だし、あとねこの2番の効果があってね、あの初動になれるんですね、このカードが。召喚特殊召喚に成功した場合にデッキから中内以外のアロマモンスター特殊召喚できますよと。でこの子の発動ターン終了時まで自分は植物族モンスターしか、特殊召喚ができませんよという感じの効果になっています。でこのロザリーナが実はねその植物リンクっていう、まあ、ぶっ壊れ展開、デッキがあるんですけど、このテーマの1枚初動になってまして、今まではまあ、その植物リンク触ったことがある方であれば分かると思うんですけど、この3シードゲニウスロキっていうモンスターこれを出して、なんかその展開していくっていう動きがあったじゃないですか。あれと同じことがこれからできます。ロザリーナイコール3シードゲニウスロキみたいな感じですけど、こいつが成立するのによってなんかぶち壊れ展開が可能となってますんで、アロマ展開を絡めつつ植物グッドスタッフみたいな感じで動かして、なので、まあ、実質なんか、初動増えましたね植物リンクは。はい、植物リンクってのほんと展開通るとマジでほんとイカれた展開力があるんで、まあ、よかったら動画見てください。以前の動画にしたで、アロマはね他にもですね、リンクモンスターとあとそれから融合モンスターですね、これ、とあと魔法カードが増えると思うんですけども、リンクモンスターアロマリリスローズマリーさん、あまりにもそのこう絶対領域がエッチすぎて、あの全人類がほんと気絶したと言われてるんですけども、このモンスターは、特殊召喚に成功した場合にデッキからアロマを加えることができます。リンクさんです。結構ちょっと重いんですけども、大体そのジャスミンが、いるんで、まあ、大体アロマは、まあ、リンク値だったら稼げますね、簡単にね。でアロマカード持ってこれますよと。でアロマブレンドっていうカードを基本的には持ってくることになりますね、基本的には。で、ローズマリーさんは自分のライフが回復すると、手札からアロマをリンク先に特殊召喚3体までできますよということなので、まあ、ジャスミンで持ってきたアロマを、リリース出して、まあ、その潤いの風とかの回復を反応させて、ローズマリーで前に出していくという感じの動きになりますね。でこのカードのリンク先のモンスターをリリースするとフィールドのカードを1枚対象に取ってそのカードを除外するよっていう効果も一応ありますので、まあ、除去も兼ねていると、展開も除去も兼ねているっていう感じですね。まあ、自分はあんまりその、なんかその
回復したとか、リリースしてとかなんでアドバンテージは稼がないんですけど、そんなには。はい。で、アロマブレンドの効果が結構強くて、これ、新規の魔法カードなんですけど、手札を1枚捨てることによって、手札デッキから、潤いの風、乾きの風、恵みの風っていう、まあ、要はアロマの風、三種の神器、あれのどれかを、魔法タップに置けますと。置けます。なので使えます。置いたターンで。だから、潤いの風持ってきてサーチするのもいいし、恵みの風持ってきて破壊するのもいいし、まあ結構その、柔軟に対応できるかなっていう感じですね。はい。で、もちろんこのカードを除外すると、手札フィールドのモンスターを、除外して融合召喚ができますと。自分のライフが相手よりも多い場合は、自分の墓地から素材を除外して融合もできますということで、まあ、墓地除外融合ができるっていうところで、まあ、非常に優秀ですね。墓地のリソースはめっちゃ溜まるんで、アロマデッキ。で、まあ、このアロマブレンドで、融合召喚していくカードが、このアロマリリース、マグノリアっていうモンスターね。このアロマモンスタープラス植物モンスターっていう融合召喚条件なんで、めちゃくちゃ簡単に出ます。はい。で、しかもさっき言ったこのアロマブレンドで墓地融合を持ってきますんで、まあ、まあ、大体出ますね。で、自分のライフポイントが相手よりも多くて、このカードがモンスターゾーンに存在していれば、植物語モンスターが相手の効果で破壊されないっていう効果があります。アロマモンスターっていうのは、このスイートマジュラムっていうモンスターが、なんか対象にできないよっていう植物語モンスターをっていう体制があって、で、さらに、アロマリリスマグノリアで効果でも破壊されないよみたいな効果があるので、対象に取れず効果でも破壊されるみたいな、なんかなんだろうな、呼吸ドスみたいな呼吸ドス合ってんのかな、そんな感じのモンスターに、なりますね。全員がね、ライフが多ければ。で、一旦一度2000ライフを払うことによって、自分のフィールドの潤いの風、カバキの風、恵みの風の風の数だけフィールドのカードを除外できますよっていうことで、まあ、ひたすら除外します。だからローズマリーでも除外するし、マグノリアでも除外するし、こんな感じで除去していく感じですね。で、一旦一度自分の、ライフポイントが回復した場合に、その数値分だけ自分フィールドの全ての、植物モンスターの攻撃力が短縮してアップするよっていう、まあ、打点ムキムキにできるっていう、クソ家庭ムキムキおばはんがいっぱい並ぶっていう、お姉さんがいっぱい並ぶという感じの、テーマになってきますね。でね、まあ、組み合わせ的にはアロマね、まあ、基本的にその植物属グッドスタックみたいな感じで組むのが一番強いのかなと思うので、まあ、三種のケニエスロキとかと合わせるか、まあ、ライカ入れても、まあ、展開ができるかなっていう感じですね。ライカってね、その、一応、アロマのその、縛りとは、そんなに、そこまで、めちゃ相性がいいっていうわけじゃなくて、その、ライカギミックって、そのデッキの中に、植物以外のモンスターいっぱいいるんですよ。だから、一概にはいないんだけど、まあ、ただ、マリコーベから入って、一応こうマリコーベだけで一回展開してから、召喚権使わないで展開できるんでね。で、その後に、アロマ展開するとかもできますし、あとアロマの、リリースロザライナに、誘発とか打たれたら、一応マリコーベ特殊召喚してリンク値稼ぐとかもできますんで、まあ、完全札にもなり得るかなっていう、まあ、そんなイメージですね。で、デッキとしては、軸だからその、ライカと一緒に組み合わせるか、植物とかグッドスタックみたいな感じで組むか、なんかいろいろ組み方はあるんですけど、あ、巡航軸ももちろんできますけどね。こいつが来たんで。まあ、巡航軸、ちょっとロザレイナに触れる手段がそこまで多くないんで、まあ、ライカとか、植物混ぜた方がいいと思いますけど、個人的にはね。なんですけど、パワー的には、かなり強いデッキになるので、まあ、楽しくなるんじゃないかなと思いますね。あまりにも太鼓すぎるテーマ、ジェネックス強化ということで、ジェネックスはですね、なんかめちゃくちゃ、何年のカードですか、これ。2009年ですね。2009年、デュエルターミナル。2009年の、まあ、テーマで、まあ、基本的に現代遊戯王のパワーについてこれないと言われていたんですが、これをね、強引に現代遊戯王のパワーに底上げ、する、まあ、リンクモンスター。これが実装されまして、リペアジェネクスコントローラーっていうモンスターなんですけど、レベル4以下のジェネクスモンスター行ったり作れるということで、まあ、条件は非常に軽い。リンク1。で、リペアジェネクスコントローラーを一旦一度しか特殊召喚できないよという効果、なんでですけど、1番2番非常に強力です、1番目リンク召喚に成功したら自分の墓地からジェネクスモンスター一体を手札に加えることができると。まあ、だからリンクスワイにした、まあ、ジェネクスを回収できますということですね。で、さらにジェネクスモンスターがドロー以外の方法で自分の手札に加わった場合、まあ、ポップルスみたいな感じですね、の感じで、手札に加わった場合、ジェネクスモンスター一体の召喚を行えます。同一チェーン上は、一度までと書いてあるんですけど、同一チェーン上でなければ何回でも発動ができます。単一って言ったんですよね。この2番の効果。名称して単一ないよね。
だから毎回毎回ジェネックスが手札に加わったたびにひたすらに、手札からジェネックスがボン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 前に出てきます。で、ジェネックスチューナーをシンクロサイトした新境召喚でしかエクサデッキからモンスターとしてはできないで縛りが入っちゃうんですけど、ジェネックスっていうのはね、召喚した時に効果を発動できるっていうモンスターが非常に多いんですよ。だから ね無限に展開ができます実質。リペアジェネックスコントローラーの効果で、まあ、強引に前に出していくっていうことになるんですけども、あのジェネックスっていうのは例えばですね、このレアルジェネックスマグナっていうモンスター、これが召喚に成功した時にデッキからレベル2を持ってこれます。で、このレベル2を見ていただくと、レベル2はこのレベル4を持ってくるんですね。で、レベル4は、何するかっていうと、今度はレベル1を持ってくるんですよ。でレベル1じゃないするかっていうと、今度、レベル3持ってくるんですよ。だから一生、3、2、4、1、3、2、4、1みたいな感じで、モンスターをサーチしまくることができるんですよね実質。でね、ジェネックスっていうテーマにはもう最強チューナーと言われているこのアーリージェネックスバードマンっていうモンスターがいますんで、このバードマンを3をサーチできるこのパワープランナーからサーチしてきて、でバードマンの効果でフィールドのモンスターバウンスしてバードマン出してあげると、さっきのそのリペアジェネックスコントローラーの効果発動できるんでね、これバウンス、手札 にバウンスしても OK なんですよ。そのもう召喚してサーチするだけじゃなくて、バウンスとかあと手札、墓地から手札に回収とかでも全部反応するんで、この2番のことが。だからそのこんな感じでどんどん術つなぎに、モンスター場面に用意していって、シンクロ召喚を無限に行っていくという、まあ、そういう感じの動きになっていきます。もうとにかくね、このカードがねぶち壊れてんの。だから逆に言うと、このカード止められるとジェネックステーマ何もできません。リピアジェネックスコントローラーさんに無限包容とかウェフトベイラーとか、だからそういうことやられちゃったりとか、あとガンマとかされちゃうともうほんと何もできないみたいな、しかも1ターンに1度しか特殊ができないしみたいな感じのテーマになっていまして、まあ、ここがマットカウンターですね。で、まあ、見ていただいて分かる、太鼓のカードすぎて召喚した時にしか効果ができないカードが多すぎて、もう基本こいつがいないと展開力ゴミなんですよ。だからもう強引にこの召喚した時の効果を無限回使っていけるようなデザインにしてるってことですね、このジェネックスコントローラーが。で、じゃあどういう、まあ、盤面を作るかっていうと、まあいろいろあるんですよ本当に。このテーマはちょっとごめん、最初に言っときゃよかったね。まあ、あのね、展開結構難しいです。割とね、ソリティア好きな人じゃないとちょっと回せないからっていう感じのテーマになっていまして、まあ、新規のテーマになってるんですよね。あの盤面、形成される盤面はほんと多種多様、自分のやりたいようにできる。レベルも結構バラバラだし、ジェネックスは、例えばそのオメガとかトリシューラで、まあ、めっちゃハンデスする、まあ、全ハンデスもできるんだけど、ジェネックスって全ハンデスギミックを使って、まあ、その相手の手札を全部除外するのもいいし、あと、新規のね、このリターンゼロっていうモンスターが多分実装されると思うんですけど、これ辺とか、あとバロネスとか、この辺を使って制圧する場面を作ってもいいし、なんかね、本当に何でもできるんだよね。シンクロモンスターであれば、まあ、何でも基本的には出せると思ってもらって構わないんで、まあ、こういう制圧と、まあ、ハンデスと、まあ、いろいろ、まあ、できるよっていうことですね。で、一応、まあ、リターンゼロっていうモンスターがめっちゃ強いんで、これで説明しておくと、レベル10の闇属性チューナープラス、チューナー以外のモンスター1体以上っていう条件で、まあ、ジェネックスは基本的にチューナーが闇属性なんで、大体は。なんで、まあ、大体出せます。で、相手がモンスターの効果を発動したときに、属性がそのモンスターと同じとなるモンスター1体を、墓地から除外して、発動を無効にして破壊するよと。まあ、一応同じ属性のモンスターはもう除外できないんだけど、まあ、基本的にその全属性いればもう全属性除外できるということで、まあ、実質5回ぐらいモンスター効果無効にしたりとかできますので、一応ね、理論上は、結構強いですね。で、一旦自分の墓地除外状態の、ジェネックスを、6体までバウンスして、まあ、ホトラップゾーンのカードを破壊できますという効果が。結構ね、アーリージェネックスバードマンが玉切れするんですよ。こいつ、進行素材、自分で特殊召喚しちゃうと、バカな離れたら除外されちゃうんで、その除外ゾーンに行っちゃうんですけど、これをね、リターンゼロで戻してもう一回使うみたいな感じの動きをよくやりますね、ジェネックスデッキは。まあ本当ね、だから自分のやりたいようにできるから、まあ、シンクロソリティアが好きな人はぜひ一回触ってみてほしい。ただしリペアジェネックスコントローラーへの無効には気をつけろ。はい、というわけでめちゃくちゃ楽しみですね。ちなみになんですけど、リミットレギュレーションのお知らせも来てまして、ワイバースターとスカルゼットとドロイドブルーム解放されるってことで、これドラゴンリンク歓喜という感じですね。展開が長すぎるということで嫌われてきたドラゴンリンクなんですが、また展開がクソ長え、リンクをね、眺めなきゃいけない時代が来るんじゃねえか。ちょっと、当時と比べると、弱くはなってるとは思うけど、カオスルーラーがいないからね。まあ、全然やれると思うね。今でも、まあ、普通に結構ランクまで当たると負けるしな。はい。というわけで、診断、楽しみに向いていきたいと思います。また診断回復もやりますんで、遊びに来てください。ではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあね。